回は侍のシデを紹介するよ。シデは侍として刀を振る修行中の戦士モンスター。イノの分岐進化の一つで物理攻撃に絞った性能になっているよ。使う技についてはシンプルな攻撃技が主体になっているね。またクラス2には珍しく必殺の一撃を覚えるため瞬間火力がとても高いよ。 EX 技は敵単体に向けた風属性の物理攻撃。七笑い竜もとい青竹。敵を一瞬で切り伏せる高い火力が欲しいならシデがおすすめだよ。